ボスファミ。おはようございますからの本番フォ、三島彩菜です。今日広瀬すずさんと勝地さんと3人で一緒に企画をやらせてもらうんですけど、なぜこの3人かというと、ドラマネメシスに出るっていうことで、その3人で今日はご飯を食べながらいろいろネメシスのことについてお話をするっていう企画です。今買い出しに向かってるんですけど、勝地さんがなんかお料理を作ってくださるらしくて、頼まれた食材を今から私は買いに行きます。いいね。今からスーパー行ってきます。玉ねぎ買いに行きます。玉ねぎここに買いね。え、なさそう。あった入り口にあったよ。玉ねぎを買います。1個目完了です。じゃあ醤油、あ、あった。あと胡椒もか。ここら辺調味料コーナー。寿司。じゃあとラスト、ラー油。今買い物が終わりました。買ったものは勝地さんに頼まれてた玉ねぎ、アボカド、マグロ、あと焼肉のタレ、調味料いろいろを買ってきました。今から事務所に帰ってお米を作って仕込みをして、お二人のことを待ちたいと思います。じゃあ今から事務所に帰ります。せーの、次行ってみよう。はい、事務所に着きました。今からお米の仕込みをしていきます。今日は3人で餃子を食べるんですけど、餃子がもっと美味しく食べれるように今から私がお米を炊いていきます。今日はこの鍋で炊きます。お二人とも結構買いましたんですか？いや、すずさんは現場が一緒なんですけど、勝地さんは年もまだ一緒じゃなくて、今日ちょっと仲良くなれたらいいなと思ってます。リンリンはどういう役なんですか？リンリンは明るくて天真爛漫で元気な感じの役です。片言の鉛とかも中国っぽい鉛だったり、衣装にもパンダのなんかキーホルダーみたいなのがついてたりするので、中国っぽい感じのイメージではあります。じゃあ今から火をつけていきます。中火でここから煙が出てくるまで待ちます。次行ってみよう。ネメシスっていうのはどういうドラマですか？探偵ものなんですけど、1話完結型 で毎回テーマも全然ガラッと変わるし、事件の内容も変わるんですけど、またあの台本を読んでるのもすごく面白いです。アンナっていう役で、その探偵事務所に住み込みで働いている助手なんですけど、探偵が桜井翔さんなんですけど、事件を解決できないから、アンナがゲットで2人でバディを組んでどんどん事件を解決していくっていうスーさんが演じられてます。刑事さんの役でこうつけた感じっていうか、私はまだその現場の見学とかもさせてもらったことがないから、放送を見るのがすごく楽しみです。どんな感じの刑事の役で出てるのか楽しみです。初のドラマの現場だと思うんですけど、はい、そのやる前とやってみてなんか印象変わったことありますか？やる前は緊張と不安があったんですよ。でも入ってからキャストの皆さんもスタッフさんも本当に優しくて、分からないこととかもたくさん教えてくださるから、そこで少し不安はなくなったんですけど、でも緊張は今もしてます。毎回片言の練習をしたりとかはどうですか？大変ですか？鉛でも全然違うんですよ。中国人の方の鉛とか、韓国アイドルの方々とか、語尾がこうなりがちとか、そういうのノートに書いたりもしました。今何をしてるか、リンリン風に行きます。今日はすずさんと勝地さんと一緒に3人で餃子を食べるよ。今リンリンはここでご飯を作ってるだから、みんな楽しみにしててね。どうですか？特技です。あ、特技ですか？やった。いいね。今こうやって煙が出てきたので、ここから蒸らして、そしたら完成なので、今から15分待ちたいと思います。このご飯が完成したところと3人でご飯を作っている様子は次回の動画でお見せします。やったね。美味しそう。美味しそう。自信目にぶっかけるとうまいだよ。全然そんなことないやろよって言ってやるっていう。チャンネル登録といいねボタンお願いします。頼むぜ。